後世まで語られる秀忠の汚点、関ヶ原地産の元凶上田城攻めはどのような展開だったのであろうか。こんにちは、RE 戦国覇王です。今回は関ヶ原の戦いに徳川秀忠が間に合わなかった原因となる第二次上田合戦についてお話しします。それでは今回の目次です。1. 秀忠軍動く。 2. 犬伏の別れ。 3. 上田城の戦い。この流れでお話しします。慶長5年8月24日、会津の上杉景勝の抑えとして下野の国に留まっていた徳川秀忠が宇都宮を出発しました。秀忠は信濃に入り、中山道を通って美濃へ向かうことになったのです。中山道を通る秀忠軍に随従した主な武将は、榊原康政、大久保忠隣、本田正信、酒井家継、奥平家政、菅沼忠政、牧野康成、高力忠房、小笠原信行、諏訪頼水、時貞吉ら、譜代のおよそ2万です。これに外様の真田信行、森忠政、仙石秀久、石川康永、日の根義明ら、信濃の諸将が加わって、総勢3万8千余りの軍勢でした。一方、東海道を進む家康の出馬は8月26日に予定されていましたが、23日になって9月3日に延期されました。小和田先生はこの動きについて、上方の情勢が思うように進んでいなかったことか、上杉景勝の動きを封じておくのに思いのほか時間がかかったからかもしれないと予想しています。なお、家康が江戸を出発した頃、秀忠は信濃軽井沢に到着し、翌2日に小諸に至っています。秀忠が通る中山道は小諸を通っておらず、わざわざ道を外れて小諸方面に向かったということは、上田城の真田昌幸、雪村伏を攻めるつもりだったということです。上田城の真田昌幸と次男雪村、そして長男信行は7月19日に秀忠に従って会津攻めに参加しています。しかし21日に下野犬伏の陣所に三成の使者が訪れ、西軍決起の密書を渡しました。昌幸、信行、雪村の3人で密談した結果、真田氏は東軍と西軍に分かれることになりました。昌幸、雪村は西軍につながっていました。昌幸と石田三成の妻は宇田頼忠の娘だったため、二人は義兄弟ということになります。また雪村の妻は石田三成と共に決起した大谷義継の娘です。しかし長男信行は家康の重臣で徳川四天王の一人である本田忠勝の娘を家康の養女とした上で妻にめとっていました。信行は犬伏で父と弟に別れを告げ、手勢を率いて小山の秀忠本陣に向かい、徳川方につきました。昌幸、雪村は犬伏から赤城山麓を通って沼田から上田城に入っています。この犬伏の別れは、東西のどちらが勝っても真田の滅亡を防ぐことができるという生き残りのためでした。途中、正幸は孫の顔を見たさと休息を兼ねて、沼田城に投入すべく入城を求める使者を使わしました。もしかしたら、無血占領するつもりだったのかもしれません。しかし、沼田城の留守を預かっていた信行の妻、小松殿は、夫が一緒に帰還しないことを怪しんで、舅と正幸らの入城を拒否しました。異変をいち早く見抜き城内を固め、鎧を着て薙刀を手に、城主が不在のため、いかに父といえども城内に入れることはできないと断固拒否し、正幸に入城を諦めさせたといいます。2日、秀忠は信行を上田城に送り、無血開城の説得をさせました。正幸は説得に応じる素振りを見せ、翌3日に正式な交渉が始まりました。ところが実際に和平交渉が始まると、正幸は態度を一変させ、開城を拒否しました。翌4日付の秀忠から森忠政に出した書状で、その時の態度が語られています。正幸が提発して降参したいと信行を通して泣きついてきたので、命だけは助けようと3日に使者を使わしたところ、4日になって勝手なことを言い出したため、許すことはできないというのです。結局、秀忠は翌9月5日から上田城攻撃を始めることになりました。
上田城の真田勢は約3000。当初大軍を率いる秀忠はそれほど時間がかからないだろうと考えていたようです。天正13年に徳川軍が上田城を攻めた時に大敗を喫したという苦い経験から、その意趣返しという気持ちもあったのでしょう。第二次上田合戦では6日の戦いがよく知られています。秀忠が上田城の兵糧を減らすため城下の稲を刈り取らせようとしました。正幸はこれを妨害しようと数百人が出撃しましたが敗れ、上田城へと逃れました。秀忠はこれを追撃させ大手門前まで迫ったところで城中から鉄砲が撃たれ、秀忠軍に大きな犠牲が出たといいます。以前までは大規模な合戦により秀忠軍が大敗し関ヶ原に間に合わなかったとされていました。しかしこれらを裏付ける当時の資料がなく、借りたの小競り合いが記されているのみです。8日秀忠のもとに家康の書状が届きましたが、その内容は9月9日までに美濃赤坂へ着陣せよというものでした。使者は8月29日に江戸を出ていましたが、豪雨によって川が氾濫し到着に時間がかかったのです。結局秀忠は上田城を包囲したものの、予想以上に頑強だったため有効な手が打てず、上田城攻略を諦め9日に小諸へ撤収し美濃へ向かうことにしました。秀忠は戦国秀久、石川康永、諏訪頼水らを抑えとして上田に残し、10日に小諸を立ち、13日に下諏訪に出ました。秀忠がようやく下諏訪に到着したその日、家康は岐阜に到着していました。家康にしてみれば、秀忠軍がまだ到着していないものの、8月14日以来1ヶ月も足止めされている福島正則ら東軍先鋒の状態を考えると、これ以上戦いを先延ばしにすることは味方の士気が下がると判断したのかもしれません。岐阜の家康のもとに東軍先鋒の諸将が来越、決戦の時が刻一刻と近づいていました。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルは毎週金曜日に戦国時代に関する動画をアップロードしています。楽しんでいただけましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回、さようなら。